はい、けん玉の飛行機練習3日目です。今日も、練習してみたいと思います。もう危ねえ。入った入った入った入りました。初めて入りました。こうか。いったまぐれで1回入りましたけど、縦に落ちてくる感じがわからないです。縦にどうなってんだろうなこれ。
はい、今日5分間過ぎちゃいましたね。はい。また明日練習頑張ってみます。ちょっとまだイメージが、落ちてきて、入るっていう、このけん玉の動きが、よく理解できてません。どう引っ張ったらいいのか。またちょっとけん玉スパイクさんの動画見てみたいと思います。明日も頑張ります。